おはようございます。カモンマテリアル、マテリアルの高見五郎です。カメデンのあゆみです。カムイの日浦です。よろしくお願いします。はい、この番組は、様々な才能のマテリアルを集めて新しいことにチャレンジしていくムービーズカフェマテリアル谷町の可能性を追求するために発信している番組でございます。はい、ということで今日はですね、5月21日です。はい、はいはい、もうね、半分超えました。もうすぐ半年経ちますこの1年がすごいね、すごいね、びっくりやね。はい、という感じで、5月21日はどんな日なんでしょうか。はい、あゆみのこの日なんの日気になってます。はい、5月21日、小学校開校の日となっております。はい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 、ね、でこれがどこに、1869年、はい、明治2年に、うん、はい、京都に、ほうほうほう、日本最初の近代小学校、はい、上行第27番小学校と下行第14番組小学校が開校した日となっております。はいはいはい、2校同時に開校されたそうです。1869年。はい。僕の生まれる100年前です、ね、いやいや、まあまあまあそうかもしれんけど、ちょうど100年前、100年前ですね。なるほど、100年前は明治2年なんですね。ねえそう考えると、そう考えたらすごいわすごいですね。まあまあだから今から150年ぐらい前の話だから ね、はい、まあまあそうなるかな年齢的に言うたらそう、はいはい、まあまあそうですよね。あのね、実はね、結構ね、京都が日本で最初のっていうのをいくつかやってるんですよ。学校とかその近代的な設備やら何やらそのっていうのを京都がやってるっていうのがあるんですよ。っていうのがちょうどね、初代の京都府知事に就いたのが、あのほら、あの八重の桜のさ、あの新島八重さんとって、あの、会津若松城で鉄砲で相手撃ってたっていう、あの日本で最初の女性スナイパーっていう、ね、すごいあの人がいるんですけど、あの人があの同志社の新島城と結婚してんだけど、同志社の創立者の新島城と結婚して新島八重さんになってんだけど、そのお兄さん、そのお兄さんが実は初代京都府知事なんですよ。そうなんです、そうなんです。で当時ね、明治政府になる前は要は俗軍の会津藩の人やから、会津藩っていうのは大越列藩同盟って言って、あの新政府から全部潰してしまえって言って北伐されちゃったんで、だからあの実は会津藩の人なんで敵なんです。敵やのにめちゃめちゃ頭良くて、幕末の頃から実はすごい先進的なことを学んでる人で、国内でも結構有名な人やったんです。で実は、明治政府が樹立された時に、彼は薩摩藩邸で捕らえられてたの。でその薩摩藩邸っていうのが同志社大のあるところに、あの今同志社大のある今出川のところに、今出川キャンパスのところに薩摩藩邸があって、そこに牢屋にあの投獄されてて、で政府を作るにあたってこの人の頭は絶対必要だからって言って、なるほど、ね、引っ張り出して京都府知事にしたのね。京都を任せたら、もうそういう先進的なやつをどんどんやっていった。本当に初、日本初をいっぱい。そうなんです。はい。というのの一つです。あ、はい、聞いてしまった。プレゼンかなと思います。はいはいはい。もう一個。はい、もう一個。はい。リンドバーグ、翼の日です。はい、お、来た。はい。1927年、昭和2年ですね、はい、5月21日にアメリカのチャールズ・リンドバーグがパリに到着し、はい、大西洋無着陸横断飛行に成功した日となっております。ねえ、リンドバーグといえばね、有名な言葉ありますよね、はいはい、翼よ、あれがパリの日だ。それ真似した今それこんな感じかなと思って。追ったことない、追ったことないよね。追ったことない。まあ、あのこの言葉もね、はい、後で自叙伝とかで書かれてる話で、ね、これ聞いた人はいないんですけど、でも多分絶対ね、ずっと一人でしょう、ですよね、一人ごと言うしかなかったよ、ね、うん、孤独やったと思う。だからそんな黄昏れてないような気がする。どんな感じですかね。つばさよ、あれやっぱりでいいだろ。絶対そうって、絶対、ね、そんなネタかこれ、そんなネタか。そういうネタか、パリやみたいな。まあでも嬉しいよね、絶対 ね、 ね、久しぶりに見るわけやから、そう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 、
大西洋横断でしょ、無着陸でしょ、はい、何時間でやったの？これね、33時間。33時間、そんなんで飛べるんだ。すごいね。5800キロ。すごいな。もう何年でも我慢できるか。そうですね。いやいや、まあでもね、いやだってあの大西洋横断でしょ、だから、いや何もないし、その気流がすごいのよ。あのだから海の上って気流って意外とねすごくて、あのみんなあんまり知らないかもしれないんだけど、あの海ってさ、なだらかな海ばっかりじゃなくてすごい荒れてたりするでしょ。そういう波やら何やらいろんなものって実は上とつながってるんで、気圧とかいろんなものが上昇気流とか、そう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 、そうだからそこ行ったら急にうんって上げられるとかするから、怖っ、ね、そうだから気抜かれへんね、絶対ずっと気抜かれへん、だから気ついたらすごい流されてて、パリどころかみたいな話になる可能性あるから、居眠りしよったら、いやだからそんだけテンションが上がる、そうかも、そうそうそう、え、どんな感じどんな感じ、え、どんなやったっけ、すいません、あれやっぱりできないよ今日なんでこんなテンション高いんやろ、やおかしいな、分かった、一本乗りやからや一本乗りやしちょっと違うようにやって一本乗りやから、なんか今日妙にテンション高い、はい、忘れてます、はい、はい、そういうことですね、はい、はい、という、テンションの高い、この日の息になる日でしたということでですね、まあ、そんな日に、やってきていただいたんですわ、今日は、はい、久しぶりにゲストですよ、はい、スタジオゲスト来ました、はい、なんとですね、映画監督としては最多出演になるかと思います、はい、はい、お呼びしましょう、はい、大久保健也監督、よろしくお願いします、はい、はい、ということで、はい、なんか変な感じですね、暗い、はい、暗いな、はい、本当に、ということで、今日は大久保健也監督に何のプレゼンをしに来ていただいたんでしょうか。はい、僕は、あ、そうですね、この何回もこの番組に出演してさせていただきました大久保健也という、あのコスメティック DNA という、あのすごく面白い映画の監督をしたものなんですけれども昔々、ココシャネルはこう言った。あなたが私のことを好きか嫌いかなんてどっちでもいいわ。だって私は自分のなりたい姿に近づくのに忙しいから。あのちょっとすいません、さっきそこのあのクラブでいましたよね。明日さ、それ試そうと思ってんだよ。は？出てもらう女優っすよね。臭くって死ねよ女の子なんだから、いいことと悪いことがあるでしょ。バカじゃねえ。再利用して綺麗になって可愛くなって、うちらの何が間違ってるわけ。そうですね、この度ここの、カフェマテリアル谷町さんで僕の過去の作品を一挙にこうダーって4日間にわたって上映させていただけるということになりました。でそれが何の目的でやるイベントなんでしたっけ。それで僕の過去の作品をこうガーって見ていただいた後に、その コスメティック DNA の予告編を改めてこの最高の上映環境で見ていただきまして、DVD もここで販売していますという、そういう、はい、という、はい、DVD 発売記念のイベントです、ね、発売記念、はいはいはい、いやー、よっしゃ、よっしゃ、はい、それが、何日かとか詳しい話を今からしていただくということで、今からですね、はい、はい、ムサイおっさん後ろに下がりまして、今日は実は私がはい、ジャッジやります、ジャッジメン、はい、ということなので後ろ下がらせていただいて、あゆみさんよろしくお願いします。あ、はい、はい、スタートを言えばいいですか。スタートを言ってボタンを押してください、ね、次に、はい、はい、はい、じゃあ行きます、はい、このプレゼン、ありかなしか
用意スタート。はい、そうですね、このイベントはですね5月の28と29、土日、はい、そしてかつ6月の4日と5日4日間、はい、計4日間、はい、計4日間もあの僕の映画をたくさんと、これ何本あるんですか、すごいっすね、めっちゃ多いですもうあのう短編ばっかり、短編ばっかりなので、あのものすごい、あのなんかこう1プログラムで1本じっくり見るっていうよりかは、うん、なんか感情が追いつかないまま次から次へとなんかいろんなものを見せられていくっていうすごいイベントになってる。短いので 何秒とか、2分とかが多いですね。2分が多いですね。あと5分とか7分とか。私気になった50秒があるんですけど。50秒あるんですね。なんか、うん、監督が振り返りたくない黒歴史っていう。黒歴史が見える。そうっていうテーマで、こうプログラムが1個組まれているので、はい、それがね、2、4、6、8、9作品。はい。なんか本当に酔っ払って撮ろうっつって撮ったものとかいろいろあって、そうなんですよね。僕があの過去があの映画を撮ろうって思い立ったのが、まあ小あの中学高校大学入ったぐらいの時で、あのあんまりアカデミックなに映画を勉強する前からもう実践っていう風に重ねていったんですね。だから脚本とかの書き方もわからない状態から、とりあえずその撮りたいっていう気持ちだけで、あの映像をカメラ分回して、で編集をやっていくうちに、あの編集がすごい凝っていくようになってコスメティック DNA っていう風に至るので、その編集に凝ってずっと一人でこもって、友達も彼女もいなかったん でそれでずっと編集をし続けていたっていう、そのなんかあの黒い少女残骸って言うとあれですけど残死、青春の残死。だから映画監督が何かこう有名になると過去作品を上映するイベントっていうのはまあよくあるんですけど、まあ大体面白くない映画ばっかりだと思うんですけど、この僕の過去作品っていうのはこうそうそう公の場で見れないっていうか、なんかそんなにやばい表現があるわけではないんですけれども、これはそうそう見ない映像だなみたいなものがいっぱいあって、僕が一人で家の自分の部屋でなんか血だらけになってごちゃごちゃやってなんかグリーンバック合成していろいろ実験してるみたいな映像もあって、実験作品ね、はい、そうなんですよ。いろんなこういう風にカメラ動かしたらどうなるんだろうとか、こういう編集したら面白いんじゃないかっていうのを試行錯誤して、まあでも一応そのほっぽり出すんじゃなくて、これは僕の作品であるっていうのを完成したのが、まあこの3、40本ぐらい、3、40本あるっていう感じですね。そうなんですよ。でこの僕がすごく表に出すのが怖いのは、この2009年の映画があるんですよ。2009年中2の頃に撮った映画が、中2で、すごい。そうなんですよ。その頃ってカメラは何で撮ってたの？僕その頃科学工作部っていう科学の実験するクラブに入ってたんですけど、そんなもんはやりたくないって途中からなって、映画を撮りたいってあの顧問の先生に直談判しに行って、デジタルカメラの動画機能を使って、であの当時ブラウン管のパソコンで自分で編集するっていう、そんなものを作ったんですよね。ブラウン管のパソコンで編集で、ブラウン管のパソコンって何パソコンの名前は、Windows ムービーメーカーで確か編集してて、で、あの音とかもその編集で載せるってことを知らなかったんで、その全員で一発撮り、10分ずっと一発撮り、なるほどなるほど、すごい面白いめっちゃ楽しそうっていうのをずっとやってて、でこれが本当に中2の終わりぐらいにすごい好きな女の子がいて、その女の子に見て感動してもらおうっていう意味で作って、これが文化祭で流れたらあのすごい大盛況だったんですけど、あのいやちょっと待って、その先は、はい、あのイベントの時イベントの時その時その先はイベントの時イベントの時その彼女が、はい、そのねどう感心したかとかっていうのは、はい、それはイベントの時、はい、そうですね、まあその彼女がとある反応したっていう。とある反応した。はい、はい、した。どういう反応したかはイベントを見に来てくださいと。はい。5分経過。はい。
そうですね、それでもうとにかく大学入った時に僕結局大学中退してるんですけど、うん、大学で全く友達ができなくて、うん、全く友達ができなければ、うん、その当然彼女もできないっていう、そのこじらせにこじらせた時期がありまして、うん、その時に一人で作った映画っていうのは結構多くてですね、はい、何かこう、まあ、女の人と食事行って、うん、このまま付き合えるんじゃないかなみたいなことを当時青臭い感じで思ってたけれども付き合えなくて家帰ってうわーってカメラ持って夜走ってなんか奥の山奥でなんか一人で撮るみたいな、そういう映画があって、その作品のバックストーリーの方が面白いね、うん、それもなんか込みで聞きたい、そうね、すごい、そうですね、だからそういう話をトークショーでできたらなっていう、トークショーも込みのイベントなので、はい、はい、だからこれ本当に今自分が改めてこのスクリーンで見ると多分結構僕自身もうわーっていうものがものすごいあるんですよね。なるほど、なんか自撮り映画っていうのもあって、僕が主演で僕がカメラ回してみたいなんで僕が自殺しようとするみたいなめちゃくちゃ病んだ映画とか、おー、そうですね、あとはなんか雑貨屋さんで買った赤ちゃんのこれぐらいちっちゃい人形を使って自分の机の上でこう照明当ててずっと撮ってるみたいな、いろんなジャンルを、そうなんですよ、いろんなジャンルがあって、それアニメーション的にこう一個ずつ動かしていくみたいな感じ、いやストップモーションではなくてもう本当にその置いて僕がカメラこう回してっていうそれになんかセリフとかがついてるの、そうそう、なんか面白い、僕イラッチだからあのストップモーションアニメとかには行かなかったんですよね。一個ずつ動かして、はい、いやでもストップモーションアニメに近いことをやってるやん今編集で。だそうそうですね。そうですね、だからこれを見ていただけたらそのあこういう意味で今のコスメがあるんだなっていうのがなんかこう肌感として分かっていただけるような。とてもな、もうこれあんまり表に出したくないのでもうこれいいな気がするんですよねこの、じゃあ絶対来ないとね、はい、そうなんですよ、はい、だから本当にそうですね、この2009年の映画っていうのがすごい肝で、はい、2009年の映画、はい、それで2022年今年に撮ったあのミュージックビデオとかもここで改めてドーンってやってもらうっていう、それはもうコスメティック DNA とかその次の令和対汚れっていう作品よりもさらに後の今現在の僕が撮れるのはこういうものですみたいなものが詰まった5分間っていうのがあります。そうですね、この2015年の時の走る車っていう短編があるんですけど、これはあの家で日曜日に一人であの車のラジコンカーで自分で運転してカーチェイス撮るみたいなことをや一人でやった、ね、え、ちょっと待って、カーチェイスってことは2台いるやん、はい、2台なんですけどなんか2台もないからチェイス的なことを編集でなんとかやろう的なことをね、はい、のをやってて2015年、そうなんですよね、だからどういう感情になる、見てどういう気持ちになるかっていうのは分からないんですけど、少なくとも退屈はしない、でかつこの泥臭いすごいアングラな映像をこの素晴らしい上映環境で見れるっていうのはかなり異常な体験だと思ってるので、なるほど、はい、なんかもう、いっぱいです、はい、だからそうですね、こういう本当に何本あるんですか、これすごい数があって、もう本当に金輪際誰にも見せたくないと思って封印してたものまで全部こう洗いざらい出すっていうすごいレアなイベントなので、あのコスメティック DNA すごい楽しかったっていう方もまだ見てないっていう方もこの機会にぜひ、こちらにイベントの方にお越しいただければと僕は本当に願っております。はい。あと26秒、はい、金額が1500円、はい、1500円は安いです、安いです、はい、安いです、トークショー付きでゲストの方も今なんとか呼んでこようと頑張っています、はい、素晴らしいゲストが来ます、はい、限定が15席になっているので、はい、ぜひぜひ早めに、1日何回かやるのね、4回、1日4回、はい、終了、ありがとうございました。
これでも4日間4日間どれも全部違うものなんですよね、中身が、ね、4日間というか、あの1日でプログラムが4つ分かれているので1日で、ま、丸1日楽しんでもらえるものになってます。はい、説明とか全部入れる、はい、1日寄ったら全部見れます。1回は、ま、毎回違うもの、うん、4日間朝だけ来たら全部一緒ですけどね。あ、なるほど、ね、うん、なるほど、プログラム A、B、C、D とありまして、どこに何が入ってんのかそう、うん、それは来てからのお楽しみとな、うん、そうなそういうことなそういうことな一応ね、プログラム A がピュアなロマンス炸裂っていう、こうジャンルになってまして、ジャンルがね、はい、でプログラム B が現実を突き破れっていうね、こうプログラムの内容になってます。で C がユーモア、黒いユーモア、性ぞろい性ぞろいですね。で D が監督が振り返りたくない黒歴史っていうテーマで4つに分かれておりますので、はい、ということはその4番目に来たら監督が 見せたくないものを見れる、黒歴史が見れるってことですよね、はい、あ、じゃあプレゼンやったからプレゼンのね判定をしてもらわんとあかんや、はい、そうですよ、今日は私が判定人、はい、はい、おー厳しいですよ、はい、はい、じゃあこのプレゼンありかなしかどっち。よかった、そりゃそうですよ。これがね、意外とね、これね、もうドキドキするやつ。ネタとしてね、おもろいっていう、その、この組み方をしてくれてるのすごく面白いですよね。そう、面白いなと思って。まあ、何でしょう、さすが監督だけあって、自分の作品を売るためには、自分の過去まで切り売りするというね。その姿勢が素晴らしいなと思います。はい。はい、わかりました。ということでじゃあ、5月28日来週ですよね、だからね、はい、来週です、来週、はい、来週の土曜日日曜日、はいはい、でその再来週の土曜日日曜日、はい、4日間ございますんで、はい、またですね詳しいお問い合わせ等は、下に出てると思いますんで、はい、DVD もね、はい、DVD の販売、はい、DVD 販売してるんで、そうそうそう、はい、はい、イベントになりますんで、はい、よろしくお願いしますということですね、はい、はい、ということで今日は大久保健也監督でした。どうもありがとうございました。ありがとうございました。はい、ということで、あゆみはい、はい、ということで、ありがとうございます、はい、ありがとうございます。お店の情報ですな、お店の情報です、はい、はい、本日21日、22日は、はい、マテリアル雑貨店で、はい、雑貨店ですよ、オープンしております、はいはい、10時から18時までのオープンとなっておりますので、はい、ぜひぜひ遊びに来てください、はい、入場は無料、ね、入ってもらうのに無料となっておりますので、はいはいはい、いろんなね商品、はい、映画関連グッズなど、はい、雑貨とか本とか、はい、手作り商品とか、はい、いろいろ取り揃えておりますので、はい、ぜひぜひお越しくださいませ、はい、はい、そして28、29、先ほどね言ってた大久保健也監督の、はい、上映イベント、はい、DVD 発売イベントが、はい、お時間がね、13時から、はい、15時から、はい、17時から17時19時からとなっておりますので、はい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 、ぜひぜひそちらの方お越しください、はい、1500円となっております。本当に、ね、限定15席になりますので、うん、早めにね予約していただけたらありがたいなと思っておりますので、はい、よろしくお願いします。6月もね、はい、4日5日とありますので、4日間、はい、ぜひぜひお越しくださいませ。はい、はい、かな、あと26日前後しちゃった、ごめんなさい、はい、前後した26日がクリプトスタディ、はいはいはい、仮想通貨のお勉強会やっておりますので、はい、ぜひぜひこちらの方もね、はい、来てください、はい、18時からオープンして、うん、ワンドリンク以上のオーダー制となっておりますので、よろしくお願いいたします。もう、ね、円がねドル131円までいってます。131円いきました行ったいってます。うわ、だから、ね、めっちゃね、もうどんどん落ちていってるんで、うん、もうだから、はい、もう資産運用というかね、いろいろね考えていかなきゃいけない中の選択肢の一つとして、はいはい、仮想通貨というかね、はい、その辺も考えてみていただくためには、はい、まあ、出ていただくんじゃないかなという話でございます。ぜひぜひお越しくださいませ、はい、はい、では以上となります。はい、ありがとうございました。はい、では続いて今日のグッチョイス何のことか意味がわからないけどやってるって感じですね。はいはいはい、で今日のグッチョイはですね、はい、はい、映画じゃないんですよね。そうですね、はい、はい、舞台映像、はい、舞台映像、はい、はい、まあゴールデンウィークの時に、はい、まあグッチョイ、ね、スペシャルグッチョイ
チョイスの日、チョイスの日、はいはい、チョイスの日のスペシャルデーということで、はい、5日間連チャンでやりましたね、やりました、ね、はい、その中で舞台映像で、ね、あの、はい、演劇派からうちの劇団なんですけれども、うん、はい、そこの映像を2つ上映させてもらったんですけども、はいはい、改めて見て、うん、めっちゃ良かったんですよ。おー、なるほど。舞台映像もいいなと思って、うんうん、まあ、もちろんその他の劇団さんもね、うん、たくさん本当にもうめちゃくちゃあるんで、そうですね、まあ、いい作品もいい作品ですね、ちょっとお声掛けさせていただいて、うんうん、上映してもいいよっていうところも、はいはい、あの、まあ、舞台映像を上映していきたいなと。なるほど、なるほど。そうですよね。あの、だから、なんていうんですか、その、劇場でね、あの生で見るっていうと、はい、またその落ち着いた形 で、 そうです、あの舞台映像として見るってまた違うじゃないですか、はい、そうです、あの言うたらこう引きもあり寄りもありみたいな話なんで、はいはい、あのずっと引いたままでどこ見ていいんやろうみたいなんじゃなくて、はいはいはい、っていうところが舞台映像の面白いところなんですね。割とガイド、ね、割とガイドをしてくれてる編集になったりしてるはずなんで、はい、なんで、はい、で映画と同じで、はい、もちろんその、ね、あの最新上映してるうち、うん、あの時に過去作品を上映するというのと同じで、ね、あの、そうですね、舞台 の、 あの本番 の、 の前に、うん、はい、あの過去作品になるとか、はいはいはい、そういう宣伝とかができるのかな。いや、いいっすよね、はい、そういうところでも、はい、あの、まあ、映画と一緒で使えるのかなって思ったのと、うんうんうん、やっぱり本当に舞台いいんですよもちろんね、生がいいんだけども、はいはいはい、まあ、やっぱり映像で見てるなかなかいいな。まあ、舞台やるっつってもね、まあ、今ね、いろんなことが、ね、ありますからね、はいはい、だんだんやってきてるんですよ、だんだんできてきてる、はいはいはい、でそれと、まあ、同時に、まあ、うん、言うたら平日も夜に、うん、あの今あんまりこうやってないんです、イベント的にできない、うん、そうですね、はいはい、まあ、そこで、まあ、映画もそうですけども、はい、あの演劇の、はい、映像もね、はいはい、なんかこう曜日を決めて、はい、こう配信というか上映ができればすごいいいのかなっていうのがあるので、なるほど、はい、そういうところでちょっと動いていこうかなと思っている最中なんです。なるほど、なるほど、はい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 、もうぜひぜひいろいろね、はい、やってる。でこの間やったやつが、フフとミラージュ、ミラージュと、はいはい、っちゃ、うっちゃ言ってないなと思って、うっちゃい、うっちゃい。そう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 、あのグッチョイっていうのは一応言うとグッチョイやるといろいろとあの加工がややこしいと言われてそれに入れなあかんの大変やねん、まあまあええねんけど、そうそうそう、だからあれね2つとも僕、まあ、現場に行って、はい、お手伝いさせてもらってたやつなんですけど、めっちゃ面白いっていうか、うん、ね、あの現場で見てても面白いんですけど、やっぱり、引いて映像で見るっていうのもまたそうですね、全然違う、全然違う、自分で言うのもあれですけど、うん、ようこんなん作ったなっていうのはありました。いやでもね、あれね、現場にいる人間からしたら、例えばミラージュなんかね、うん、ミラージュ一番最後の蝶々演出とかで、はい、あれとかも最後の最後まで揉めてたやんか、蝶々、ね、飛ばすか飛ばせへんかとかさ、 あれはあとあの手の位置どうするとかさ、はい、あの上げる上げるとかな、あの辺を裏で見てる俺からしたら、なんていうの、それを改めて見るってすごく面白くて、うわーその時ああやったな、そうそう、 あの時なんか西園さんなんか言っとったねみたいななんかそうなんとかね、西場さんがなんかこうやったなとか、なんかあ、ごめんなさい、全然多分知らない人は何言われてるか分かんない話だと思うんですけど、はい、まあその辺のことを、また舞台映像でね、ミラージュとか、そうです、あの風とかやった時に見てもらったらまたあのすごく分かるという、そうですね、まあ、見てもらいたいもあれですし、うん、まあ、僕的にはやっぱもう一回やりたいなと思って、いや、もちろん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 、ね、ね、あの配役変えて、うん、まあ、もちろん前の配役もいいんですけど、うんうんうん、キャスト変えて、なるほどなるほど、うん、言われてミラージュやりたいなと思って、おミラージュ、ミラージュから見たんですよなるほど、で風もやって、あ、風もやりたいなキャスト変えて、あれもまあね、うん、いろんな意味でね面白いやつですね、そうですね、はい、僕はでも実はあれなんですけど、何気にその演劇派からずのやつで言うと、まあ一番最初の上演は演劇派からずじゃなかったかもしれないですけど、はい、いつか見た映画みたいに、あれは逆に俺は映像化したいよなって思ったりはしますね、はい、そうですね、あれは本当に一人でね、割と映像化できる内容やから、はいはい、まあそんな風にできたらいいかな、そうですね、あれ映画にできますね、うん、そうなんですよね、はい、まあだからその辺のもまた、舞台映像としてちょっと見ながら見返してみて、はい、そうですね、どんな風に感じてもらうかっていうのをやってもらったらいいんじゃないかなと思うんですけどね、はい、はい、まあ、そんな感じで考えております、はい、ということで
グッチョイ、はい、またこのねよくわかんないこのグッチョイで締めてる、無理やり締めてるんですけど、はい、ぜひまた、舞台映像を、はい、やっていきたいということなので、はい、その時見に来ていただければということですね、はい、ということでこのままエンディングです。はい、お疲れ様でした。はい、お疲れ様でした。はい、最近どうなんですか、なんかあの割となんかいろいろ舞台挨拶行ってたりするの。いや、大阪と京都で主題歌をしたんですけど、はい、5月21から下川神戸さん、はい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 、今日から今日から1週間ですよ、シネマ神戸でやりますよ。はい、ぜひ、見に来てくださいって、また多分この辺入ってると思うんですけど、はいはい、ぜひ見に来ていただきたいですね、はい、で見に来てこれおもろいな買いたいなと思ったら28日のイベントに来て、はい、DVD をぜひ買ってくださいっていう、はい、いうことでございますね。はい、じゃあ大久保監督、今年毎月やったら来月またもう12回出る月一ゲストみたいな感じでまたじゃあ次のネタ持ってきてくださいお願いします。ということで、こんな感じで今日はお送りしてまいりました。今日はこれで終わりたいと思います、はい、どうもありがとうございました。ありがとうございました。はい。